皆さんこんにちは、しだる TV 石井亮介です。今日はタイトリストの新作のユーティリティ、はい、ユーティリティヤイヤン出したいと思います。 U505 なんで岡村さんこれ T100 とかの時に一緒にやらなかったんですか。なんでだったかな、借りられなかった、借りられなかったかどっちか、うん、まあね、すごい注目作の一つですね。2だよ。前作のあれ50、500、500と5、そうそう面白いの。前作は500と510だったの。でこれが505になったんですよね。そうそうそう、なんか間なの。あれでも前作のやつすごい僕高評価っていうかよく好きでしたけど。うん、僕はあんま好きじゃなかった。アイアン型ユーティリティ好きの小山さん。ギャンって言ってたでしょ。500も510も。あのギャンギャンっていうのがあんまり好きじゃなくて。でも今回は505も T200 ロングも。なかなか落ち着いていい感じになってると思いますよ。だいぶ先ほどほら水野のフライハイ撮影したんであれなんですけど、はい、ここの高さが低いっていうか、フライハイの方がちょっとこの高さが高くてアイアンっぽいんですけど、ちょっとこう平べったい、まあ、いわゆる球上げやすいタイプのアイアン型ユーティリティのような、まあ、ちょっと誤解を恐れず言うと形状的にもなんとなく UD プラスなんちゃらみたいな感じのこうシルエットかなっていう、それに蓋した感じ、まあね、ちょっとこう薄くて細長く見えるっていう感じですかね。おもながのユーティリティ中空ユーティリティアイアンといえば14とかも、2000年代序盤の14とかもちょっと思い浮かぶけどね、結構こうこっちから見たシルエットはシャープでかっこいいんですけど、結構段差がはっきり上から見えるので、うん、上から見ると結構ゴテゴテして見えるなっていうのがまあ第一印象でございます。まあ安心感につながる部分もあると思いますよ、うん、ちょい薄い。これは何度なんですか。4番24度とか23度ぐらい。22度。カーボンシャフト、これね 3D051。あああれかって一人で納得して、うん、そうそう純正のシャフト3アップかなんか。そうそうそう、俺3アップで聞いた。3アップもちょっぴりしか扱ってなかったのでユーティリティアイアンがっつりやってくださいってコメント入ってたよ。なんかユーティリティのために作ったみたいな話をちょっと聞いたような気がしますが、定かではないです。なんかすごいこうプヨンプヨンってこう特に真ん中から先端ぐらいがこうしなるような感じはあります。僕振動数一応ちょっと測ったんですけど割と柔らかめ。柔らかいですよね、うん、例えば同じ長さのスチールとかと比べるともう全然はるか柔らかいです。だからしなる感じを出してる感じかな。球の子は浮き方というか、で全然こうなんていうんですか、極端に弾く感じっていうか、カツパチってみたいなそんな感じはしません。結構こう柔らかい感じの打感で、アイアンセットとコンビネーションしやすい短めのブレード調に革新的テクノロジーを融合って書いてあります。あの上がり方はやっぱ4では普通しないですよね。ちょっとスピン入るのがやっぱりタイトリストっぽいとこかな、うん、今ランディングアングルは 46.8、 もう4番だけどビタッて止まる、はい、すごい打感は柔らかいですよ。パーンって言うけどね、あーパーンって聞こえるん。そんなにこう打ってる本人は結構、まあ、食いついてるとまで言わないけど柔らかさを感じる打感です、まあ、何よりも球が見ての通り上がりやすくて、ちなみにタイトリストセレクトストア限定商品のようです。これ球ロングアイアンを使いたいと思う人が打って球が上がらないっていう人はいないんじゃないのっていうぐらい浮きます。多分フライハイよりも浮くんじゃないかな。シャフトそのままでいいんですかね、まあ、どうすかね。これスチールシャフトはあるんですか。いやないけどカスタムすればなんとかなると思うんですよ。いや今日、いや実は今日こっちもありますね、出てくるのかなって。ないないない、今もう本当にそのみんながメディアがみんな広報用シダクラブを借りてて、
借りることすら難しい状況だった。いやでもまあ打感もすごいいいし、球上がりやすいし、とても面白い。打感劇的に良くなりましたよね。はい。荒っぽさのかけらもないですよ。とってもこうマイルドな。で、かつ球はすごい上がりやすい。ちょっと上がりすぎかと思えるほどに。だ今作アイアンのタイトリストがこうやっぱランディングアングルにこう着目していて、止めるってことをすごいこう歌っているので、まあ、当然アイアン型 UTT もその流れで作ってくるのかなっていう印象はありますけど、距離はまあまあ前行ってるんですよね。204だから4番で204行っちゃうと、実際僕4番アイアンでそこまでキャリー行かないんじゃないかと思うんで、スピンがね4900十分でしょう。ランディングアングルも十分出るんでしょ。なんで僕4番アイアン買っちゃったんだろう。こっちの方が楽、うん、まあ、いや一瞬 T200 に4番だけしていいかなとか一瞬考えちゃったんだけど、いやこのしなるシャフトもカーボンシャフトもちょっとあると思う。でもね、長めだし、しなるんだけどなんか頼りない感じとか、あと落っこっちゃう感じとか全然しないんですよ。ないんだよね。ないです、うん、とってもね秀逸。じゃあ2番も打ってみる。2番があるんですか。こっちの方が興味あるね。これは難しいんじゃないか。2、まあ、ちなみに中空で高比重タングステンウェイトが入って、単造 L 型フェースと進化したマックスインパクト 2.0 でボールスピードを出したり優しくなったり球が上がったりという感じになってる。逆になんか4より2の方が上から見た感じがすっきり見えます。まあアイアンセットもそもそもそんな感じですね。いいっすね。いきます。2だよ。いくつ飛ぶの、いくつ飛ぶのこれ知りたい。の226スピン4000、ランディングアングル45度。スピンは入るんだね。なんかこれ打っときゃいい気がしますけど。あとね、入射が 0.5 度ダウンブローでなかなか美しいですね。最高。ちょっと飛ばしにくかった。最高。ちょっとほら、ちょっとほらやる気になっちゃったよ。2、安定してる。なにこれ。全然荒っぽさもないし、捕まる感じもするし、打感柔らかいし。2番はカスタム仕様です。18度。いい球。いや、その距離飛ぶんだったらいいっすね。でもこれ入れちゃったら僕のTSI2 の21度24度はどうしよう。売却じゃない。だってそういう風にしてくれってメーカーもそれを願ってるわけだ。だってこれの234って言ったら何の問題もなさそうですね。でアイアン5番からでいいですよね。やっぱアイアンの流れで打てるっていうのはね、尊いですよ。あの落ち方がいいね。ちょっと狭いホールとかでパッとこんなんで刻んだら、230、220キロ完璧。何の不満も今現時点でございません。じゃあちょっと4番でゆっくり打ってみます。はい、何の不満もございません。止められるね、グリーンで 46.4。なんかね、あんないい球打っちゃった後だからね、クラブの見え方もなんかすごい綺麗に。いい顔してるね。好意的になってきた。だからこう転校生がなんかツンケンしてるなと思ったら、なんか話してみたら意外といいやつじゃんこいつって。仲良くなりそうな気がするんです。下がるからね。もう学校時代のことなんか忘れたよ。例えば石井亮介プロの同級生、松坂大輔選手が引退するとかしないと。はい、残念ながら。そんな話がありますね。ついに横浜高校の同級生なんでしょ。そうです、うん、
僕意外とあの有名スポーツ選手と同級生で、あのバスケットボールで田臥勇太君が僕クラスメイトでしたから、中学校で同じクラスだった。彼高校は秋田なんだけど、中学校は、はい、横浜なんですよ。で高校から、まあ、全国大会で中学校の時に3位かなんかになって、で能代に呼ばれて、で、まあ、3年間で9冠でしたっけ。で高校入ったらクラスは別でしたけど、まあ、松坂さんいて、あの彼らの、まあ、彼らですよね、野球部みんなのおかげで、春の甲子園、夏の甲子園、優勝の旗をこう並べた卒業式、校長先生の前でね、なかなかすごい、こういいね、有名あれはもう本当、ありがとうございます。同級生がいてね、石井さんも頑張って有名にならないと。頑張ります。松坂さんとか田臥さんとかゴルフやらないんですかね。松坂さんやりますよね。ゆっくりだっつってそうね、なんかなんていうかな、そのどのくらいの方までは上がるかなみたいなとこ行きたいですよね。そしたらある程度使えるから、落とします。ちょっと危ないよね、もうこの今のスピードだとね、ちょっと、ちょっとボーダーですよね。 40ぐらいかな、ドライバーで40強ぐらいないとやっぱちょっとしんどいかな。今ぐらい落としちゃうんだったらユーティリティ、あのウッド型を使ってほしいね。そういうことですよね、っていうね、うん、35っていうとドライバーどんぐらい、これが、4番アイアンで35だから、ドライバーだとまあ40くらいちょいとか30、うん、まあ9、まあ、8までいくのかな、まあ、8、9、40。だからまあ今更ですけど、ロングアイアン打てる人はロングアイアン打てればいいし、ちょっと落下したい人はこういうの使えばいいし、こういうので上がらなかったらユーティリティ使えば、ウッド型のユーティリティ使えばいいし、もっと上げたいなっていう人はショートウッドを使えばいいわけですよね。今34.4だよ。まあ、あのうまく入ってくると今みたいにフッと拾ってくれる感じはしますよ。あとアイアン大好き、ウッド打てませんっていう人やっぱいるから。あ、でもいや綺麗、ウッドが苦手、フェアウェイウッドが苦手でアイアン好きっていう方の、中に上からすごい打ち込んじゃってぶつけちゃう方なんかいらっしゃると思うんですけど、あんまり多分それ上に浮かない気がする。こういうあの結構ソール面が主張するんで、上から打つと結構跳ねる感じがするんですよ、ね、はいはい、中華園で 上面に当たるともう全然飛ばない、はい、飛ばないし浮かないし、こうなんか全然なんか変な感じになっちゃうんですよね。そんな音聞きたくない、うん、だまあ本当アイアン形状だけどウッドのようにちょっと横から薄く入れてあげた方がこのクラブの性能だ。見た目はアイアンをこう装ってるけど、実はやっぱこの辺見てるとこうウッドに近いようなあの性質はあるのかなって感じはしますよね。ナイスボール。ちょっと横から入れてあげた方が球が自然と浮いてくれるので、いや、とってもこれはいいと思います。打ちやすい、あのアイアン型ユーティリティで、でも球上げたい人にとってはすごい救世主になるのかな。綺麗だしね、うん、ありがとうございます。はい。